こちらはパンクですが、タイヤには、穴は開いておりません。バルブからの空気漏れです。バルブの根元をよく見ていただくと分かるんですが、小さな泡が連続で出ております。バルブの不良によって空気漏れを起こしています。このような、空気漏れに対しても、当店では修理を承っております。